バッグにはね調味料がないのもある。七味的な。おお。十分。辛そう。おお、うまい。次はねえやん。あと飲んだしな。あの人はあとこつけで車の中で車中泊する。そうなるよな。胃がうまい。胃がうまいね。やっぱりイカだね。やっぱりイカいい。なんかいい。イカいいな。辛い。辛い。だってでっけえもの輪切りだから入れすぎだぞ。うん、だよ。違う違う輪切りだからだイカ火やなでもなやっぱりなイカはいいあお米ちょうどない感じちょうどねえ感じ。うんお最高の出来だね。だから最高だすよ。ごいんじゃないもしかしてわあすげえハンゴってすげえんだなすごいね。ハンゴってうまそううわで落ちてるわ子供子供？うんどこに似てるの？全然足りねまあこれすぐねえからまず次いナイススイートすぎや。やでもご飯いいなこれなうん。ハンゴすげえなすごいね。うん、だからいずれ4口でねへえ。オッケーま前あつけてる。ついてるついてるさすが。ついてるさすがぬがりみが。前よ2回前だ前よああカレーついてるはいだか。だいだ力でね。ママ